買いに来たぜ。邪魔るやで。あ、おしゃすやで。こう、おきるさん、今日カメラやってくれる。失敗した。あ、すいません。毎回この T シャツ。毎回この T シャツ。毎回そうですね。あ、今日ポケモンだ。ポケモン買ってきたよ、ポケモン T シャツ。イエーイ。イエーイだぜ。並んでるんすかね。1時半ぐらいで、1時28分。はい。16日。うん。今日発売。今日発売、ポケモン GO プラス。ちょっとね。はい。欲しくなっちゃった。買う気なかったっすね。買う気なかったけど、なんかバックグラウンドで起動させてでもその移動距離とかちゃんと測ってくれるって書いてあったんで急に欲しくなっちゃった。欲しくなっちゃった。そうだから、はい、並び行きました。あ、そうですか。そう、まあだからこの時間から並んでんのか並んでないのかわかんないですけど、ちょっと別コースね。ありますね。あります。ポケモン GO プラスご購入お客様ではないですけど大変混雑が予想されます。おっしゃスタートプラスでやってきます。ヘルゲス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 ヘルゲ多分ね、みんな暇で暇でじゃないんだ。暇で動けないから向こうから寄ってこないかなみたいな感じでもじってるんだと。並んでて暇ってことね。そうそうそう、暇で並びに来たみたいな言い方に聞こえたから。明日、ちなみに明日 iPhone7 の発売も一緒みたいなんですよね。あ、だから行列下手したらちょっと間違えるかもしれない。最終的にもう僕はもう間違えて iPhone7 の方に並んでたら機種変します。買います。私も1週間前に買い替えたばっかだけど買います。間違えて並んだらそれはもう買います。買います。 GO プラスは諦めます。めっちゃ並んでる。めっちゃ並んでる。めっちゃ並んでる。できた。好きや好きや。そして机も机も使ってね。いいね。おそ松なシールもらったぜ。おそ松なシールって何？え、ちょっと開けてみるね。おそ松さんのシールってことでしょ？あ、そう。これ、なんかわからんけど。誰？わからん。うん。それは誰？これもおそ松。あ、え、みんなおそ松なんでしょ？そうじゃない？あ、もうほんと同じやつ。あ、同じやつ。こんだけ被る？うん。で、同じ。同じ。って言って同じ同じやつ。それ同じやつ。こちらとこちらががそれとそれ同じ同じ。ご飯食べよう。食べよう。明るくなってきたね。いや今5時15分5時15分すぐ中行けるっぽい。店の前なんかエアコン効いてるかな。エアコン効いてるかな。外涼しいからね。え、邪魔。どっか持ってないよ。はまりきれ。腕入らんよ。全然入らん。ないよ。臭い反応。臭い。突入。突入。すごい。暑い。暑いな。暑いよ。ラプラスいる。ラプラス。でもここでラプラス取れたらもう激アチだな。こいさポケセン。ポケセン。あ、ポケセン。ポケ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 ついてここだね。ポケポケ。あ、列の並ぶとこある。本当だ。帰る？帰らねえ。帰る？帰らねえよ。並ぶだけ並んで帰る。帰らない。お、ポケポケ。ポケ。ポケポケポケ。ポケットポケット。ポケット。あ、暑いな。タフだね。大丈夫。脇甘いけど大丈夫。もう間もなく整理券の購入券の配布を開始いたしますが、もう中の準備ができ次第すぐに始めさせていただきますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。すいません。あ、番号書いてあるわけじゃないんだ。ありがとうございます。朝から
やったぜだぜ。やったぜだぜ。一番最後。いや、ブラックライトだから映ってないです。何も映ってないですよ。一番ね、拳何も下の番号は教えてくれない。何も。メガ東京。メガ東京。東京って呼んでくれね。メガ東京。ああゲットしました。かわいいですね。いかいちょっと選べなかったのかな。色選べると思ってたんですけど。買ったらね、お金当たったらはーい、はーい。ちょっと色確認する？する？確認する？確認する？ビーズ！カバマスコ！どうすかそれ？え、YouTube的出し方。もう一回いいですか？あ、ちょっともう本当に。パスコン、ヘヘヘヘ、ポン。パスコン、ペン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 。ペンペンペン、パスコン。ブルーン、ドン。さあ、何色かな？私多分黄色だと。本当？運がいいから。黄色が欲しかったよね。でも黄色だったら、もう黄色じゃなかったら返品する。返品してみて。黄色だ。何何何？返品だね。見して見して見して。見せてください。あ、普通のやつじゃん。どうですか？普通の色引いてるでしょ。基本これなんじゃないですか？え？わかんないですけど。嘘でしょ？いや、色、どうですか？あれ？普通？ノーマル。あれ、普通しかない？もしかして。ノーマルです。うん。うん。あ？何時間並んだんですか？ハイパーボール欲しかったんですよ。いやいや、いいじゃないですか。これしかない？現状はこれで、なんかシールとかはんのかな？もしかして。いや、マジック買えばいいじゃないですか。いや、そうなんじゃない？だってほら、色あるとか書いてないもん。そうなんですか？だからなんか、あれか、色貼るのか。マジックで塗るタイプ。なるほどね。時は平成なのに、そんな時は平成や。時は平成。生まれは昭和。俺が車窓だぜ。なんやこれ。ちょっと使ってみましょう、ちょっと。ちょっとだけ。あ、ちょっとだけ。はい、外出て使ってみましょう。ポケットパッケ。はい。ここになってますね。はい。こっちも。どうすと。お、レインボーになって、オプケストップ道具3個手に入れた。すごい。ちょっとポケモンに会ってみたいですね。お、なんだ。あ、ポケモン発見、来た、ポケモン発見。あ、光ってます。緑色、あ、緑にブンブン、すごいブンブン言ってる。ブンブン言ってます。ここにいますね。ビードル押してますよ。ここ、わかりますかね。はい、ビードルがいる。押す。どうだ、取れたのか。取れてんの。どうな。お、取れた。レインボーになるんだ。うわ、綺麗。レインボーいいですね。綺麗。ビードルを捕まえた。はい。あー、消えた。すごいですね。すごい。ちょっと後です。あ、ちょっとテンション上がってきましたね。あ、上がりましたね。ちょっと楽しい。え、これじゃあそのスリープ状態で閉じますよ。はい。あ、ちゃんとなってるわ。ちゃんと裏で動いてるアプリが。今までこんななってなかったじゃないですか。はいはいはい。だからこれでもうこれで歩きながら。そんな風にします？そんななります？青くなって、ちょっと青く光って、こう押すと、おー、レインボーになって、こうポケストップ取れたと。あ、来た。お、緑に光って、どんどん行ってますよ。ポッポがいるね。ポッポがいます。ポッポ、ゲットします？はい、押す。どうだ？クイクイ、3回行ったってことは、ポッポを使って、ここ、ポッポを捕まえた。なるほど。あ、便利ですね。そうですね。ちょうど光ってます。あ、光ってます。いや、たぜたぜ。とりあえず、はい、ちょっと覚えましょう、使い方。そうですね、素人すぎますわ。そうですね。レインボー、あ、レインボーやったぜだぜ。あ、また。